一塁手の歴史、プロ野球史のファーストと聞いて真っ先に名前が浮かぶ人物こそ世界の王こと王貞治。20年連続40ホームランでも届かないという通算868本塁打を筆頭に、その3000と輝く圧倒的な記録はファープロでも再現不可能な不滅の記録ばかりです。どの時代でもこのポジションのレギュラーを務めるには圧倒的な打力が必要であり、球団の顔となるような強打者のみ座ることが許される守備位置となります。では平成以降の直近30年ではどのような一塁手が球界で暴れていたのか、その変遷の歴史を紹介いたします。平成初期のファーストは主にこのような面々。冒頭の通り、やはりチームの顔であるスター選手が多く名を連ねています。中でも80年代から球界最強打者に君臨し続けている重鎮こそ落合博満。ロッテ時代には3度の三冠王、キャリアハイの85年には3部門で他を寄せ付けない圧巻の成績。その長いバットを悠然と構える神主打法はあまりにも有名で、全てを見透かしているかのようなその独特の目つきと身にまとうオーラで投手を圧倒し、7年連続でリーグ最高 OPS を記録するなど敵なし状態でした。そして同時期には西武の清原和博も天才打者として記録的な活躍をしており、高卒新人でいきなり3割30本を記録すると、23歳までの5年間で平均32ホームランと若き4番打者でした。当時の西武はその他も名選手揃いだったため、94年までの13年間で11度の優勝と長すぎる黄金期を築いていました。この若き天才清原と重鎮落合博満は新旧の大打者として比較されることが多く、テレビ番組でもたびたび対談がセッティングされていました。ただ落合レベルからすると清原の未熟さに目がいってしまうようで、お前は野球が下手だ、技術がない、タイトルくらい取れ、酒をやめろ、無冠の帝王で引退になるぞ、などなど、あの冷徹な目線で容赦なくこき下ろし、若い清原は苦笑いするしかありませんでした。90年のオールスターゲームでセパの4番打者としてそれぞれ出場した際も、明らかにお互いを意識したようにホームランを打ち合い、清原が打った直後に落合が、またその後に清原、さらに落合と大盛り上がりの試合で、結果的にはパリーグが勝利したため、オールスター MVP は清原が受賞しています。そしてこのバチバチだった2人のファーストは96年オフ、同じユニフォームをめぐって運命的な交差を迎えます。当時中日から巨人へ移籍し、3年が経っていた落合は晩年もその打力は健在であり、43歳にして3割21本塁打と巨人の4番を張り、3番の松井秀喜とともに強力な中軸を担っていました。ところが長嶋監督の中では、手塩をかけて育成してきた22歳松井の後を打つ存在として、長期的にクリーンアップを打てる若い右バッターを獲得したいという意向が強く、 FA 権を獲得した清原に白羽の矢が立ちます。清原は子供の頃から大のジャイアンツファンであり、ドラフトの際も巨人入りを熱望していた背景もあったため、 FA での巨人移籍を決断。同じ右バッターでファーストを守る落合はこの清原獲得に激怒し、一時はフロントを痛烈に批判。ただ長嶋監督と何時間も話し合った結果、巨人を退団するという結論に至りました。もともと落合は長嶋監督を崇拝しており、長嶋さんを胴上げするために巨人に来たといい、在籍3年間で2度の優勝と有言実行の男でした。退団理由としては、憧れの存在である長嶋さんの苦しむ顔を見たくなかった、自分と清原くんとの起用をめぐって悩ませるくらいなら身を引こうと思ったと、うっすらと涙を浮かべ、最後まで長嶋愛を貫いた退団劇でした。日本ハムに移籍した落合は44歳を迎え、さすがに衰えを隠しきれずに98年限りで引退。レギュラー定着が28歳と遅咲きでしたが、そこから10年以上球界最強打者として君臨し続け、このように凄まじい通算成績を残しました。これだけ見れば歴代最強の一塁手かとも思うのですが、ファーストには王貞治という歴史上の偉人がいる以上、どうしても時点での存在になってしまいます。落合は20代にセカンドでも出場していたため、歴代ベストナインを決める際、一塁は王、二塁に落合というドリームチームを妄想するプロ野球ファンも多くいるようです。
そんな落合との一悶着の末に巨人入団を果たした清原ですが、移籍後はかつてほどの活躍は見せられず、度重なる故障に泣き出場機会が減少。それでも最終的には落合を上回る通算525本のホームランと素晴らしい記録を残したのですが、19歳で衝撃的なデビューを果たした清原は王貞治の記録さえ狙えると言われていたため、この通算成績でも育成失敗と言われています。また結局引退まで打撃タイトルとは無縁で、かつて落合が清原に放った一言、無冠の帝王で引退になるぞという言葉通りになりました。90年代はこの落合清原が席巻していたファースト界隈でしたが、同時期には駒田則弘も安定感のある活躍を続けました。レギュラー定着後は毎年のように2割9分前後を記録。満塁男と呼ばれ、満塁時の通算成績は3割3分2厘、22ホームラン、200打点と、キャリア平均を大幅に上回っており、満塁時のみ一郎が降臨したような成績になっています。またその長い手足と柔軟性を生かした美しい守備も魅力で、ゴールデングラブ賞は一塁手として歴代最多の10回受賞、それまで最多だった王貞治を上回り、現在もこの記録は破られていません。そして2000年代に入ると、日本球界では水の射精の飛びやすいボール、いわゆるラビットボールが採用されるようになり、環境が激変。パワーヒッターの多い一塁手たちは、もろにその恩恵を受けることになり、次世代のスラッガーたちが競い合うように打工時代を作っていくのでした。まずは松中信彦。左投げ左打ちであり、それを生かした利き手で押し込むようなスイングが特徴の引っ張りを得意とするホームランバッターでした。三振の少なさ、打率の高さも特徴であり、2004年には落合以来の三冠王に輝くなど、小久保、城島、井口らを擁する超重量打線の4番打者として活躍しました。ラビットボール廃止後にホームラン数が減っているため、ネットではラビットの申し子として名前が上がりがちですが、単純に年齢によってパワーが落ちてきたようにも見えますし、むしろ福岡ドームで36歳にして23ホームラン打っているあたり、個人的にはやはり本物の大打者だと思っています。そして同じく2000年代に輝かしい成績を残したのが日本ハムの小笠原道博。眼光鋭い目線、髭を蓄えた口元、そしてバットを高々と構える様子はまさに武士のようで、北の侍と呼ばれていました。小笠原に関しては全盛期が非常に長い印象で、レギュラー定着後は12年間もの間成績が高い次元で安定し、3割30本を9度も記録。これは王貞治について歴代2位の記録となっています。ちなみに王さんは3割40本を12回記録と別の世界にいらっしゃるようです。またファーストには長距離砲の外国人選手が座ることも多く、この頃は2人の外国人選手が非常にインパクトのある成績を残します。ヤクルトのペタジーニ選手は率が高く、パワーもあり、チャンスに強く、守備もうまいという、一塁手としては欠点がないような素晴らしい選手でした。前世紀松井秀喜の最大のライバルとされ、毎年のように打撃3部門でタイトル争いを演じていました。出塁率が高いバッターでもあり、ストライクゾーンの見極めが素晴らしく、これは女性に関しても同じだったようで、25歳年上、友達のお母さんをストライクと判断すると猛アプローチの上結婚。その判断は決して間違っておらず、75歳になった夫人を現在でも愛し続けています。そしてペタジーニと同時期、パリーグで暴れ回っていた外国人選手こそが西武のカブレラ選手。恐怖感のある名前、怪人のような肉体、そして野球少年全員が真似をした独特のルーティーンと、漫画に登場しそうな分かりやすいパワー系外国人でした。インハイは豪快に引っ張り、アウトローは逆方向に流し打ち。どのコースでもホームランにしてしまう圧倒的な破壊力が売りで、来日2年目には5試合を残して55本塁打を記録。いよいよ王貞治の年間記録超えかと思われましたが、翌日の大英戦、まさに王監督の目の前で3四死球と勝負を避けられると、その後の18打席では凡打の山を築き、タイ記録のままシーズンを終えています。この打工時代のペタジーニ・カブレラの迫力を見てか、2000年代では特に一塁に外国人選手を置く球団が増え、その他ウッズ、セギノール、フェルナンデス、アリアス、ブラゼル、ブランコ、イースンヨプなど、毎年のように各球団がファースト外国人ガチャを回しており、今名前を挙げたような SR を引く過程で多くのゴミゴミに重課金してきたことは内緒にしておきます。そして2010年代、ラビットボールによる打工時代もすっかり終焉を迎え、今度は2011年以降、加藤良三氏監修の低反発球が導入されます。
これにより一気に打者不利な環境となり、また近代野球の投手レベル向上も相まってか、かつてのような圧倒的な一塁手は不在となっています。特に DH のないセリーグでは、このファーストというポジションに外国人選手を当てがう傾向は強くなっており、中日のビシエドや DeNA のロペスは長らく主軸を務め、毎年20ホームラン前後の安定した数字を残しています。パリーグに関しては、外国人選手をファーストではなく DH に置く球団もあるため、和製一塁手は多く、日本ハムの中田翔は22歳の若さでレギュラーに定着。広い札幌ドームを本拠地にしながら、8度の20本塁打や3度の打点王など、10年以上4番打者としてチームを支えました。球界の大物として知られ、そのエピソードも多く、スーパーで買い物をする際はこのようにショッピングカートに鎮座し、後輩に自分のことを大将と呼ぶように命令したり、シンプルに殴ったりと大暴れ。こうなるにまで目をつむっていた日本ハムも最終的にはお手上げ状態となり、2021年にジャイアンツにトレードに出されます。しかし激痩せの上、打率も1割台とかつての面影はなく、そこに厳しいとされる巨人軍でもう一度花を咲かせられるか、野球人生をかけてのシーズンが続きます。また西武の山川穂高もパリーグの長距離砲として活躍。前代の4番おかわりくんこと中村拓也の系統を完全に受け継いだフォルムをしており、2018年から2年連続でホームラン王に。当時の西武は暴力的なほどに得点力が高く、山賊打線と呼ばれ、山川はその象徴的な存在としてパリーグの連覇に貢献しています。ただその山川も2020年以降はやや調子を落としており、近年では外国人選手を含めても一塁手市場としては不作かもしれません。サードには村上や岡本、セカンドは山田、浅村、菊池とスター選手が溢れ返ってる反面で、ファーストはというと東京五輪でも本来二塁手の浅村が務めており、最強打者が君臨するはずのファーストが空いているという状況でした。ただいいように見れば内野手の守備レベルが上がっているとも受け取れ、サードとしてゴールデングラブ賞を争う岡本、村上やセカンドの浅村も20歳そこそこの頃は一塁手でしたが、守備センスを評価されコンバートしているという経緯があります。2023年の WBC でももしかすると岡本、村上、浅村など一塁手経験のある選手が務めるかもしれませんが、個人的にはかつての松中のような国際試合でも4番ファーストとしてどっしりと据えられるような大砲が出てくることにも期待しています。以上、